こんにちは、こんばんは、夢の千春です。先ほどこちらのベリンガーゼニックス 302USB アナログミキサーをご紹介させていただいたんですけども、ちょっと設定を間違えてたのかよくわかんないですけど、すんごいホワイトノイズが入ってて、いや、これはないでしょうって、ちょっと、なんでホワイトノイズめっちゃ入るのかなと思ったら、どうもですね、この今、バンディカムで収録してるんですけど、バンディカムじゃなくても、マイクのプロパティあるじゃないですか。バンディカムはここで調整できるんですけども、このマイクのプロパティの音量を上げると、ホワイトノイズというかなんか、機械音というかそういうのが引き立ってしまうみたいで、ここあんまりいじらない方が良いみたいです。で、ここはあまりいじらなくて、でも多少はね、いじった方が音圧とかも上がるからいいかなと思って、僕ちょっとだけね、10%ぐらい上げてるんですけども、あとは、マイクというか、そのゼニクス 302USB のマイクゲインだったり、マイクボリュームのつまみで調整するっていうのがベストなのかなと思いました。で、前回の動画でね、ゼニクス 302USB のその喋ってんのにランプが光らないっていうことについては、これ関係あるのかな、なんかメインミックスっていうのがつまみあるんですけど、これつまみ今触ってるんですけど、これ何の影響が出てんのかがちょっとよくわかんないんですけど、このメインミックスっていうね、このって言ってもわからないですね。これです、これ。これカーソル出てんのかな、ちょっとわかんないですけども、メインミックス、このつまみを、これぐらい、今、写真みたいな感じで、ねじっていただいたらピカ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 光ります。はい。これ、どういう意味なんだろう、これ、何のためについてんだろうこれなんだろうな、ほんとよくわかってないんで、製品マニュアルでも見てみようか。えこんな背面、これ上か。なんか、なんかですね。なんかいろいろ書いてあるけど、うーん、字がちっちゃいな。すごい字ちっちゃいな。メインミックスノブはメインミックス出力のレベルを調整します。メインミックスしてないからかな。うーん。2トリック2ボタンは2トリック入力が4もしくはメイン、ミックス、出力、どちらに接続するか選択できます。これ押してみよう。なんか変わった？LINE USB2 ボタンは4もしくはメインミックス。これ押しとかないと、この LINE USB2 とこの LINE USB フロム、これ押さないと、んループバック、これ何のためについてんだろう。ほんとね、よくわかってなくって、とりあえずパソコンに挿せば使えるやと思ってやってみたんですけど、ヤマハ AG03 は本当に直感的な、もう見てわかるから、そんなね、これがあれとかどうとかいう余計な考えは必要ないんですよ。ヤマハ H03 の方がいろいろとちょっと機能がついてたりとか複雑なように見えるんですけども、ベリンガーの方がなんかよくわからない。難しいな。だってこれ見ても全然よくわかってないもん。何のつまみがどう連動してるのかが全然よくわかんないっていうね。とりあえず LINE USB のつまみを触ると、これ、パソコンの音が
変わるっていう感じで、うん、この真ん中のつまみね、パソコンのボリューム調整みたいな感じかなっていうので、ただループバックとかちょっと試してないから、どれがこれループバックそもそもできるんですかね。うん、ちょっとやってみよっか。でもループバックしても、まあいいや、やってみよう。じゃあ音楽流しまーす。ループバックしてなくない？あ、これでループバックしたか。メインミックスフォンズっていうのをボタン上がっている状態、これを、この赤いやつは押してるんですよね。これ、赤いやつを押さないオフにすると、音が消える。そのパソコンの音が消えますね。で、これピッと押すと、あ、これがループバックか。なるほど。多分ね。今実際収録で BGM 鳴ってんのかがちょっとわかんないですけど。なるほど。で、これ真ん中のボタンピッと押すと、多分 BGM 消えたと思います。ちょっとBGM の音大きい状態からやってみよう。うん。これ今 BGM かすかーになって、BGM どれぐらいがちょうどいいのかがよくわかんないな。で、これ上げすぎると僕めっちゃうるさく聞こえるんでね、BGM ね。今爆音で流れてるからね、ヘッドホンから。もうちょっと下げてもいいんじゃないかな。これぐらいわかんないな。バンディカムの音声波形じゃちょっとわかんないな。はい。よくわかってない。で、2トラック2、これなんだろう。このつまみは何なんだ？何にも変わんないけど。なんだろうな。あ、なるほど。2トラック、これか。これインプットって書いてる。あ、これか。2トラ、これが1トラで2トラっていうこと？そういうことか。あ、2チャンネル対応してんの？あ、ステレオチャンネルああ、この辺ちゃんと見てなかった。マイク入力 XLR ファンタム電源常時出力。ファンタム電源常時出力。今、ダイナミックマイク使ってんのにこれ、やばいんじゃない？まあいいや。本当はやっちゃいけないんだよ。ダイナミックマイクにファンタム電源入れちゃダメなんだよ。すぐ壊れそう。大丈夫かな？そっか。常時出力なのか。コンデンサーマイクしか使えないということですよね。XLR の方は。だってダイナミックでファンタム電源入れちゃダメってよく聞きますもん。だから音圧が高くなるんですか。普通ダイナミックマイクって結構ボリューム上げないと音がちっちゃく聞こえるんですけど、なんでこのマイクこんなにそのゼニックスのミキサーに接続すると音圧高いんだろうと思ったら、ファンタム電源常時出力か。これはちゃんと見てなかったですね。ていうかもう安いからこれでいいやって適当に買っちゃいましたからね。
なる。BGM 切ろうるさい。なるほどな。で、LINE 入力 RCA、ツートラ入力 RCA。まあ、楽器とかつなぐようにいいかもしれないですね。うん。あと、ミニフォン。ミニフォンもついてますね。TRS モノラル。プラグインパワー対応しているということで。うん、うん。そういうことか。なので、プラグインパワー対応してるマイクとの相性がいいということでね、僕 P マイク、ソニーの P マイク持っているので、それと相性がいいかもしれないですね。うん。ほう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 。この辺よく読んどけよってね。皆さんこういうのしっかり読みましょうね。ね。僕だけでしょうかね。こういうの全然読まなくって、あ、これええやんって直感的に買うの。僕もほんとね、細かいの、もうよく見ないでね、これええやんでポチっちゃう人間だからね。で、後であれないやん、これないやんってなってね、マニュアル見たらもう最初から書いてあるっていう、そういうパターンなんで。なるほどね。はい。なんとなくよく分かってきました。じゃあマイク、まあ、このマイクでもいいけど、どうしようかな。ダイナミックマイクじゃなくてコンデンサーマイク、ちょっといいやつ買う？せっかくだから。まあ、ちょっといいやつって言ってもこんなね、5万とか7万、8万か。こんなお高いやつは買えないんでね。まあ、せめて1、2万ぐらいかな。これぐらいかな。でもこれぐらいでもちょっと高いね。そんな、高いマイク必要としないからね。うーん。5000円ぐらいでいいんじゃないかな。うん。高すぎでしょ。そんな、このソニーのマイクなんて12万5800円の税別で13万8380円から税込みですよ。ポイント1383ポイントしかつかないんですよ。高っ。そんなの買ってない。それだったら、ないの安いやつ。こんなんでいいんじゃないの？ちょっと色があんまり好きじゃないけど、これ6500円。税込みで7150。こんなんでいいと思う。ポイントも852ポイントつくから、こんなんでいいんじゃないのかな。なんかたまにチリチリなるな。なんだろう。気のせいかな。高いもの、まあ、せめてこれぐらい。アーカーゲーの、安いやつあるじゃん。これでよくない？これで。めっちゃ安いよ。アーカーゲーだからいいんじゃない？これでこれでいいんじゃないかな。ねえ。そのホワイトノイズとかがどのように乗っかってるか。レビューとかも少し感度が低い気がしました。まあそれはミキサーで調整すればいいんで。レビュー3件しかないけど悪くなさそうですね。これで、これにしよう。今買わないけど、今使ってるマイクがね、調子悪くなったら、これにしよう。はい。ツイートしとこうかな、後で。ということで、今回は、ベリンガーゼニックス 302USB アナログミキサー、ちょっと使い方を間違ってそうなというか間違えておりましたので、まあ、マニュアルというかね、ちょっと触っ
って調整をこの動画でしたという動画でした。今回はこの辺で終わります。最後まで動画見てくださってありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。夢の千春でした。またね。いや、難しいな。